遊びに恋しよう。だからキャッスル、プレイランドキャッスルイメージキャラクターのレンです。レンチャンネル始まりました。なんと下にキャッスルの12店舗目となる新店がオープンするんです。この機会に新店の情報と合わせて下に行きたくなるようなチタの魅力を紹介していきたいと思います。レンちゃん早く呼んだ、早く呼んだよ。今回はさらに強力な助っ人、非現人さんとめぐーさんをお呼びしています。どうぞ。どうも。というわけで改めまして、どうも、デジャオ編集部非現人です。そしてはい、デジャオ編集部のめぐーと申します。お願いします。ちなみに今日めぐーが着てるタンクトップは僕のです。変わりました、はい、今日は、はい、なんですかこれは。チャンネルとしてはレンチャンネルですよね。はい、何をするかというと、チタを回ってチタに行ってみようと思ってもらえる動画を撮影することです。ギャンギャンにカンペを見ましたね。、はい、まあでもあれですよね、至って単純明快な企画だとお伺いしてますよ。はい、名付けてチタへ行こうです。まんまやないかい。確かにそのままですね。すごいな。確かに番組タイトル、もう一回、はい、あちらのカメへ行こうです。よし、もうちょっと3人に1回やってみます。はい、3回チタへ行こう。ってことはあれですね、私がお呼ばれしたということは、はい、今回は、はい、バトルを。バトル、バトル、ほら来た、ほら来た。そのために、そのために終わりました、僕の仕事。え、私と、はい、めぐさんで、おお、女の対決。はい、わっ、ちょっと。はい、私、非現人は何をすればいいですか。そうなってくると話別ですよ。非現人さんは審判をしていただきたいと思います。どちらかといったら今回はそのアクティビティバトルをやる方ではなくて、はい、まあどっちかというと2人がやってるのを面白おかしく皆様にお伝えすると。そうですね、審判という名のチタの魅力をお届けするチタ大使。ってことはバトルの内容も、新店のチタにちなんだものをやるってことですよね。はい、はい、先生質問です。はい、審判が質問するのもおかしいですけども。はい、バトルっていうことは勝ちか負けて何かあるんですか。勝者にはご褒美が。ご褒美です。それはもうご褒美と聞いたらやるしかない。俺予想しましょうか。ご褒美もチタにちなんだやつ。正解です。やったー。わー、あれ、そうすると、はい、下手したら僕の大好きなものいっぱい出てきますよ。あの、まだチタのことを知らない皆様に、チタすごい美味しいものもいっぱいあるんですよ、はいはい、あとすごい楽しいこともいっぱいあるんで、うわー、それやりがいあるな。ぜひぜひ魅力を、みんなでまずはチタという街の魅力をお届けしていきましょう、はいはい、そうですね、はい、私のポーズがあるんですけど、一緒にやってもらってもいいですか。はい、こうでしょ。違います。もしくはこう。ちょいちょい、見えてる見えてる。こっちのやつかな。ハートで、こっちのやつ。ハートで。1話しかなかった。ちょっと改造すれば。ハートでお願いします。ハート、ハート、はい、そうか、レンちゃんだけに恋っていう感じだからね、はい、かわいい。僕らはじゃあ2人で大きいハート作ろうか。あ、そうしましょう、はい、ちょっと一回練習しとく。こういうか、 OK OK OK。 じゃあ真ん中でそのポーズやってもらえれば、はい、行きましょう。それでは早速チタに向かっていきましょう。せーの、チタへ行こう。はい、はい、はい、さあ、まさかの場所でバトルですね。はい、いや違います。ここがチタに新しくできるチタ西野台店です。キャッスルの8月5日にグランドオープンします。どうですか。100万ドルって書いてあります。はい、跡地なんですね。そうですね、はい、あとは先ほど熱田店でオープニングのを撮りましたけども、はい、まあ、ちょっと雑談してたらついちゃったぐらいの。めっちゃ近かったですね。20ぐらいかな、うん、本当にそれぐらいです。チタっていうとちょっと端っこに感じるけど、思った以上に近い場所ということを、はい、覚えておいてください。はい、で、ここで何するの。いや、ここじゃなくて今から移動します。あ、休憩ね。はい、まだ先なのね。はい、また移動ですか。本当近かったね。近いです、行きます。近いです。なんじゃこれ。だからキャッスル海。めっちゃ綺麗。こういうロケなんですね。いいじゃないですか。さすがレンちゃん。はい、はい、ここどこですか。はい、最初のロケ地はここ奥田海水浴場。奥田海水浴場、聞いたことはない。はい、でもこっちが有名ですかね。初めて来ました。穴場らしいです。すごい、よう見つけてきましたね。
そして私も一つ見つけました。れんちゃんはインド派です。はい、ありがとうございます。あんまり外には来ません。珍しいですよ。はい。さあ、それではれんちゃん、こちら奥田海水浴場では一体どんなバトルをするんですか？はい、チタといえば海。はい。海といえば砂。はい。はい。なので、はい、粘土対決です。砂といえばが抜けた言えばの流れだったのに砂といえば粘土対決です。はい、ということで、そういうことですね。粘土、まあ、無理やりですけども、なんとかツタにつなげようとした対決ということで、はいはい、粘土対決、粘土対決どういうことですか？粘土で、はい、あのプレキャ君を作っていただく、はい、ああ、そういうこと。はい。さあ、知らない人のために補足しておきますが、プレイランドキャッスルグループのイメージキャラクターなんですね。はい、います。可愛いっちゃ可愛いわな。そうですね。で、これの、はい、そういうことか、下バージョンを作るのな。はい、はいはいはい。そうなの？マジですか？この勝負で2人で作る下プレキャ君で、はい、勝った方のプレキャ君がこのレンチャンネルのイメージキャラクターになるそうです。プレッシャーすごい。やだ。結構大事なやつです。ちょっと第1回だからね、番組のキャラクターがこれで出来上がるわけだ。マジですか？はい、ちなみに質問があります。はい、はい。お二人は、はい、学生時代の美術の点数、はい、5段階でいくつだったんですか？まずめぐさんどうぞ。2。じゃあ絵心は本当に、まあ、レンちゃんどうぞ。私全然覚えてないんですけど、はい、多分3か4です。3か4で全然違いますけども。全然違います、ね、ただ一つ分かったことがございます、はい、とても低レベルな戦いが繰り広げられると思います。ちょっとやばい。果たして本当にイメージキャラクターに採用されるんでしょうか？お楽しみに。というわけでこの後バトルスタートです。はい。それでは準備の方が整いました。材料はこちらの紙粘土、はいはい、そして周りにある色のついたお米粘土の2種類でございます。はい、どちらをいくら使ってもらっても構いません。はいはい、制限時間はキャッスルグループのお昼休憩の時間と一緒の40分。なのでこの動画を見て気になった方はお昼休憩を取って作ってみてね。というわけで作成スタートです。はい、バトルスタート。もういいですか？はい、どうぞ。見てきます。40分ですよ。結構量が。あれ、露出といったら今気づいた。はい、おい、めぐーちゃん、なんですか？格好変わっとるかな。やるな。めぐーさん、なんと水着になっております。水着でございます。あれ、でもさ、どうぞ皆さん、はい、汗ばんであります、はい。動画で水着になったことあります？ないです。本舗初公開。こういう目じゃないですか。今回の作品のイメージといいますか。はい、ちょっとまだ全然浮かんでないので。浮かんでないで作り始めた。あの好きな色を合わせて。好きな色スタート。見切り発車するタイプ。あんまり計画性なくいろいろするタイプですか。はい、一応聞きますけども、あのもしかしたら休みのスケジュールとかちゃんと組まない人。これ良くないな。全然。今日何々空いてるから何々しようみたいな。はい。ああ。感じです。やっぱりね、こっちのタイプなんですね。ちょっと。ちょっと。俺前もってスケジュール組むのめちゃ苦手。まあ、そうですね。なんかこう何ヶ月前からどこどこ行こうよって約束してると、近づくとなんかその時に仕事とかが詰まってたりするとめちゃなんかちょっと言い方悪いですよ。ちょっと行きたくないな。なんか今さ、今何したい？ちょっと行こうよがいいよね。はい。それぐらいの感じが。まあいいか。めぐーさんも段取り番長ですから。いやいや、そんなことないですか？はい、はい、私はもう基本的に家に引きこもっていたいタイプ。お、引きこもりと引きこもり対決。よう外に連れ出したね、今日。本当ですよ。ネクソ、鼻クソどころの低レベルじゃなかったですね。そうですか。レベル高いですね。出来上がりで何かが生まれるとは思わないでください。あの普通うまい、おーか、うわははじゃないですか。はい、どっちもございません。一体どんな作品が出来上がったんでしょうか、この後。さあ、二人が作ったチタプレキャ君が完成いたしました。はい、それでは出来上がった作品の方を紹介してください。まずはレンちゃん。はい、じゃーん。
待って、はい、これプレキャ君なのは分かります。はい、まあ、プレキャ君の要素として、まあ、丸い体、はい、で足手足が色が違うってところあるんですけど、はい、これはこれ何に見えますか？グローブ違いますよ、ちゃんと貝、はい、貝何貝ですか？何貝？ホタテです。ホタテかホタテかえ、チタ要素は、はい、あります、もう一個これだけ？はい、もう一個あります。もう一個ある、ちょっと待って、どこ？ちゃんと見ててくださいね。はい、はい、どうですか？チタ要素です。こいつずるい子やぞお前ずるい女やなというわけでレンちゃんの舌、プレキャ君は、はい、ホタテ貝を持っていて背中に舌という、はいはい、ひらがなが入ってる、はい、対するめぐるさんよろしくお願いします。はい、私はですね、何これ気持ち悪いんだけど頭の中でイメージしてるものとやっぱちょっとあの美術2の力なんですけど、まず舌といえばフグ、うんとタコ有名じゃないですか。もう超有名ですね。有名ですよね。え、どこにこれ、これタコ？あ、これタコです。フグは？足8本あるし。フグこれ形か。あ、そう、フグは形で。あ、これ足なのこれ？あ、そうです、足ですよ。あのちょっと美術2なんであれなんですけど。これ今一番人気のガロ月光の旅人出てくるやつ。ほらよ。あのレインボーもありますし。え、てかレインボーって7色よ。8やで。まずさらに。さらに。そう、さらに。はあ、やっぱりこの新しくねオープンするということで、あちたの進展が、はい、あの7色のレインボーの確定をさらに上行く繁盛と。そうです、さあというわけで2人ともプレゼン、はい、心残しはございませんか？はいはい、ないです、ないです。それでは私イベンジン公正なジャッジを下したいと思います。はいはい、どっち選んでも僕が傷つく気がするんですけどガラガラ目をつぶってください。ガラガラ何？ただ選んだ理由だけ言っていいですか？はい、はい、チタ要素、お前ホタテはチタじゃない、ここのみ、これただのホタテ貝が好きなプレキャ君これはもうプレキャ君が、ね、あの好きな食べ物の紹介時に使ってください。はい、でメグーのやつは、はい、メグが言った通りチタの要素が盛り込まれてることと、はい、あとは縁起のいいものがいっぱい入ってましたね。はい、あの知ってるか知らないか分かりませんけども、チタのタコ、タコ、タコは、はい、あの多い幸せ、はい、幸せが多いタコ、タコでフグは福って書いて福、だから縁起のいい島って言われてるんですね。はい、そこにさらにこうなあのレインボーを超えたなんつうんだろう発色のねこれ、はい、8色が入ってますんで。そうですよ、まあ、これを、はい、このままじゃキャラになりませんよこのままじゃ無理ですけども、これをイラストに起こして、はい、なんとかプレキャクに要素を入れればなるんじゃないかという、はい、ね、美術にやね美術このイラスト描ける人になんとかしてもらおうという、はい、を加味したネギの勝利ということでいかがでしょうか？ありがとうございます、はい、さあというわけで第1回、はいはい、したプレキャ君制作、はい、勝者めぐというわけで、はい、勝っためぐちゃんは、はい、この後ご褒美をかけたマジですか？かけた？チャレンジに挑戦していただくことになるようです。一体何が待ってるでしょうか？チャレンジに成功すればご褒美もらえるです。ご褒美にすぐたどり着けないんですね。たどり着けません。果たして一体どんなチャレンジが待ってるんでしょうか？お楽しみに、はい、めぐーちゃん第1回のバトル勝利おめでとうございます。ありがとうございます。というわけでここからはご褒美をかけた、はい、ミッション的なやつですよ。そういうことですね。もし今回ミッションをクリアすることができましたらこちらバババババ、めちゃくちゃうまそう、チタ3海鮮盛り合わせ、はい、食べたい、はい、
え、これ目利きがもしできなかったら食べられない。これはできなかった場合はスタッフ、そして私異原人が食べさせていただきました。まさかの食べてね、そういう形なんですね。頑張ってください、はい、いきましょう。はい、今回目利きしていただく下の特産品は、はい、大アサリ。大アサリ、まあ有名だわな。はい、めちゃくちゃ食べてます。本当に、はい、絶対わかる。貝類大好きなんで。知ってるなら、はい、食べなくても分かっちゃうんだけど。あ、知ってるの。あ、もう見て、見た目でっていうことですか。今回は、はい、大アサリと、はい、白ハマグリ。白ハマグリ、ホンビノス貝って言われるやつかな。はい、こちらを、はい、どちらが大アサリなのかを当てていただくとい う、 いや、もう簡単第1回でございますから非常にイージーな、はい、そうですよね、ちょろいです。めぐーちゃん、はい、食べるの大好きだもんね。大好きです。もう酒のあてにぴったりじゃないですか。いや、そんな食べるの大好きなめぐーちゃんが果たして、はい、チタの特産食べたい海鮮盛り合わせゲットすることができるのでしょうか。はい、早速行ってみましょう。食べます。あのね、見ちゃうともう一目瞭然なんで。はい、目の前に2つのお皿があるの分かりますか。分かりません。触ってください。これが2つあります。はいはい、はい、あります。ここに1枚ずつ貝が乗っています。はい、これ食べていただき、どちらが、知多の名産大アサリかを当てていただければ、はい、食べれるという簡単な。はい、わかりました。ちなみにすごい、うん、もう分かっちゃうよみたいなヒントありますけど、言います。いや、ヒント欲しいです。あの、うん、大アサリ、はい、正式名称、はい、内紫と言います。内紫なので貝の内側が紫です。ああ、そういうことですね。それだから見ちゃうと分かっちゃうってことですね。はい、ちなみに、はい、大アサリですからね。そうですよね。これが引っ掛けなのかヒントなのか。どういうこと。とりあえずこっちから行きます。はい、音が鳴ってるんで。うまいんですよ。そうなんですよ。あ、もうあの、まず見た触り心地がこれとこれなんで全然。さあ、というわけでめぐるさん、はい、果たして大アサリは初めと2番目どっちでしょう。2番目。もう間違いないです。正解です。それはそうだ。さあ、めぐるさん取ってください。どっちですか、紫どっちですか。いや、めちゃく、あ、紫。ほら、すごい紫ですね。うん、めちゃくちゃ美味しい。美味しいんだ。というわけでおめでとうございます。今回めぐるさん、これご褒美ですね。はい、南知多、はい、こちらの海鮮盛り合わせゲットです。そして残念ながら、はい、れんちゃんお預けです。嘘。というわけで、めぐるちゃんがこちらの海鮮盛り合わせを食べてる間、最後れんちゃんが、はい、新しいキャッスルの新店の紹介をしながら、はい、第1回バイバイしたいと思います。はい、ありがとうございます。めぐちゃん、おめでとう。やったー、めっちゃ腹いっぱい食べよう。だからキャッスル。キャッスル知多西の大店、8月5日木曜日グランドオープン。名古屋からも車で30分、アクセス性も十分。会員募集も7月30日から始まります。皆様、会員になってグランドオープンの日にお越しください。皆様のご来店心よりお待ちしております。詳しくは動画下の概要欄をご確認ください。